こんにちは、いとです。花火です。リクエストのお答えしたいと思います。イエイ。コーラすべて飲み終えてから、鼻を小指でやってくしゃみとゲップを同時に出せるかっていうリクエストがいただいたんで、今から言われると思います。でちなみに炭酸めっちゃ苦手です。小より名人がしたろ。はい、できました。飲まない。いきます。買ってきたばっかだって。だってめっちゃ怖いねんけど。早めじゃないのに、これ早めとかどうなのやろな。では、いただきます。いただきます。乾杯。乾杯、めっちゃ怖くなってきた。怖い。乾杯。乾杯って。早飲みじゃないのにな。乾杯。コーラ好きじゃない。炭酸がもう口がおこちゃまやからもう炭酸苦手なのよ。めっちゃピザ食べたい。ちなみに飲んでる最中のゲップは加算されません。出してもうた。これ出さん方がええな。今めっちゃ溜めてる。ゲップ溜まりすぎたら人間って死ぬと思わでも早いな。ほら分かりやすくラブで取ります。じゃあちょっと一回ゲップ出さん。これやばいわ。私出る。出た。半分まで来たら一回全部ゲップ出した方がいいな。だってゲロ出そうになったな。なんでな。ゲップ出したらちょっとマシやね。飲まなさそうよ。飲んでるほんまに。ほんまに苦手。早ない。早く終わりたい。溺れたりしよう。出る。何それ出たくない今。なんか出たよな。臓器出たよな今。ちなみに花火はな、小指でくしゃみが出たことがまあないよな。小指でくしゃみ出ないんですよ。だから今回の企画ははーちゃんからしたら敵やな。気持ちよかったよな。ちょっと今から笑いながらゲップせんやんかって。ギーってなるんやな。なんかこの辺まで来てるゲップがゲップって浮くと思うね、体の中で。だからふわふわふわみたいな。今肩ぐらいまであるもんなゲップ。アホの会話。肩までゲップ。いえ乾杯。やっぱりな、お願い笑わさんといて痛いね。アクション拍手がくしゃー。アホやん。ぐら溜まってたもん全部出た。待って溜まってたもん全部。顔見たらちゃんと笑ってて無理。あとちょっとが飲まれへんってこんなに。今トイレ行きたいもんなんか。痛い。上唇痛い。ゲップしながらプラスしりとりみたいな。あり。ゲップでやろうかな。何手伸ばしたい。交換しようかなって。渡さへんぞこのバレた。頑張った決勝は。あーちゃん。遠いね。なんでリンゴ？ゴ？オッケー。ゴリラ。ごめんごめん。ラッパ。お前ゲップのラッパうまいな。うまいな。二重人格やってんけど。ラッパ。笑かすなよ。ゲップのラッパ鬼うまない。プロやんゲップのラッパの。あともうちょっと。どうした？待って今ゲボのよいとこ。ほんまにやで。ほんまにやばい。出るかもしれんもんな。パツ。2段階2段階。バンザー。まだ甘いわ。え、
まくなかった。一回パンツの見本見せてや。オッケー。パンツの見本で終わるやん。嘘やろ。バリ真面目。ラップ言ったやつと思うね。これ言った勝ちやねん。バツ。おい、何パンツの見本か。急に何と思った。めっちゃうまいねんけど。おならとゲップって一緒に出んのかな。出るんじゃない？出したことない。でも実際にくしゃみとゲップ一緒に出たことは人生で1回だけある。マジで同時。同時。やば。ヘイクゲーみたいな。見ても見てもや。あともうちょい。いけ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 る。何持ってんの。いったー。これや、すぐこれや。いけるいける。飲みました。頑張る糸。出えへんねんけど。くしゃみさ瞬間からさ、こうやってさやってくれる。くしゃみ出そうになった瞬間。あ、危ない。深くなった。大丈夫、いける。いっぱいほこり送って。ほこりくれ。ほこりや。ほこりを見せろ。ほこり待ったらいな。上ほこり待ってんねん。上のほこり。ちょっと一回その辺で暴れてくれへん。ほこりめっちゃ暴れて。暴れ方が幼稚園児。あ、来た来た来た。ハウスダストやから多分ほこりから出るわ。しんどい。もう無理。いや、もうちょっと。無理。しんどい。体も痛い。来た。いいよ、やって。どうする？来たね。え、ちょっと待って、ゲップは一回やったら結構いけるからな。止血大丈夫？大丈夫。あ、来た。いいよ、やって。もうえって。あ、ゲップも来てる。もうえって。もうもうみどこにたもんやろ。この辺か。うわ来そう待って、ゲップ来てる。やばい。ちょっとどうしよう。こっち見ないと。こっち見ないと。こっち見ないと。あ、待って、やばい、今やって、今来てるって、ここにおるって。ポイン。なんでそのゲップの音が重なる間やったらこれも同時やと思うねん。あ、それめっちゃわかる。こっちがくしゃみでこっちがゲップな。そうここが重なってるってことだろ。そう、ここが重なってたらもう同時に入る。こうじゃなくても、うん、こうやったら同時やと思う。ありそれは同時やで。そういうことやね。音が重なったらそれはもう同時やで。うん、だから一緒に出せってことじゃないよ。音が重なってる間に出したいよ。なんかさ、空気飲んでゲップできるやつおるやん。おるな。あれすごい羨ましい。ゲップ出そうと思って出せるやつな。そう。あそこの身長つけてる。だってるから。無理。どないする？普通にゲップ出していい？いい？バカバカしくないよ。くしゃみも出そうやねんけどな。ゲップ出て早く。こういうに頼るからあかんじゃん。あ、自然に歌に任したらいいのもう。ちょっとこれなんかバカバカしい。自分の力でやったるわ。
しゃみ出してくしゃみ出して。来てんねんゲップ。嘘やろ嘘やろ。ほんまに。待って待って待って、ちょっと待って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 ね。あこっちじゃ癖。今度もアナコンダ。ゲップくる？ゲップ。ゲップ。ゲップ。ゲップくるって聞いてみた今。めっちゃ悔しい。この動画だいたい1時間ぐらい撮ってるんですけど、一緒に出ることはなかったです。ゲップとくしゃみを出そうとした女の末路です。これは帰り欲しいかい？ああ。まず500をお二人とも飲んだことに感謝してほしい。いやとても素晴らしい。本日のご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。うんバイバイ。